どうも、ダイキングです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。今回は Apple 10月のね、発表会というかイベントがあるんじゃないかっていうところで、そこで登場しそうな製品について、お話ししたいかなと思います。もしかしたら iPad Air にね、新しいモデルが出るかもしれないとか、いろいろあるんですけど、9月はですね、皆さんご存知の通り iPhone 15とか Apple Watch シリーズ9っていう感じで、大々的にイベントがね、あったんですけども、10月はね、どうやらなさそうな感じではあります。なので、そのプレスリリースっていう形で新しい製品がですね Apple のサイト見たら急に出てるみたいなそういう形になるんじゃないかなと。実際ですね去年も10月2022年10月もですね急に2日連続とかかな一気にですね発表されておりまして、例えば iPad の10世代が、カラフルなモデルですね出たりとか iPad の M2 ですね iPad Pro出たりとかですね Apple TV がこう出たりとか毎日のように出てた気がするんですけど急にこんな感じで出てくるんじゃないかなって思います。で今回じゃあどういったものが出てくるのかっていうのをいきたいかなと思います。いやー楽しみですけどね。でまずは iPad Air ですね iPad Air でございます。こちらもマーク・ガーマン記者ですね、ブルームバーグのめちゃくちゃ当てる方いるんですけども9月のイベントはないみたいで、今後の iPad Air プレスリリースを返してくるんじゃないかっていう風なね記事がこれ実はもう9月なんで9月の発表会の前にねこれ出てたやつですけど、10月にこのイベント開催っていうのはこれをするための十分な新製品がないというか iPhone みたいに今回みたいにね結構変わったりすればいいんですけどやっぱりその中身の進化っていうのがそれほどない、いわゆるマイナーアップデートみたいなところだとわざわざやる必要もないみたいな感じではあります。そういう感じでiPad Air もですね、出るんじゃないかっていうところで今回なんで基本的には中身の進化になると思うんですけどもおそらくM2 チップ搭載M1 ですね iPad Air は M1 チップっていうのがMac と同じやつが最近ですね iPad にどんどん入っていってるんですけど正直それぐらいかなっていうか何かあんのかな新しいカラーとかはもちろん出ると思うんですけどもどうなんですかねあんまり何が違うのっていう感じはするんですがただ新しいモデルの実験みたいな話もありましてこれね iPad mini 7ともiPad mini もちょっとね後でお話しますけど2つの新しい iPad Air のモデルとともに今新しいねモデルが出てくるんじゃないかみたいな話がありまして最近確かにずっとね iPad のリリースがなくて昨年10月から9 to 5 Mac によると iPad mini 7とかあと2つの新しい iPad Air のモデルとかがですね今後数ヶ月の間に出てくるんじゃないか記事がありましてで新しい iPad Air とM3 iPad Pro っていうところで iPad Air の2つの新しいバージョンを実験しているというところでコードネームがJ507 とかいろいろあるんですけども新しいチップ多分 M2 だと思うんですが iPad Air をベースにして2つのモデルがあるんですけど複数のバージョンあるの今唯一確か iPad Pro で11インチと 12.9 インチのモデルがあるんですけどもその2モデル展開になるんじゃないかみたいなiPad Air がわかんないですよこれはねまだ実験の段階なんでまだ曖昧ですって書いてあるんですけどだから記事もわかんないけど Apple がもしかしたら iPad Air のそのより大きなバージョンですねiPad Pro みたいな感じで12インチ13インチに近いレベルの大きい iPad Air を準備しているのか、もしかしたらもうちょっとこのプレミアムモデルみたいな高価なタイプですねあるんじゃないかっていう話はありますけどプレミアムモデルはねでも iPad Pro あるんでどうなのっていうその間にもう一個入れてもあんまり意味がないような気がするんですよね。じゃあ iPad Pro 買った方がいいじゃんってなりそうな気がするんでただ大型モデルはありそうな気がしますけどねどっちかっていうとというのはやっぱ MacBook Air に関しても、最近15インチがね登場しました。ただあんまり売れてないみたいですけど思ったよりは。で、iPhone もね、14からこのプラスモデルが出てるじゃないですか。なんでその、廉価版のところにちょっと大きいモデルっていうのは結構出てきているので、Air もね、出てもおかしくないかな気はします。はい。なんでね、何かしら差別化とかしていかないと、今すごい iPad Air の立ち位置って、ちょっと微妙なんですよね。今例えば価格で見てみるとストレージが64GB と 256GB っていうね構成になってて、64GB だと9万円ぐらいなんですけどただ 256GB にするともう12万円ぐらいになるんですよね。こうなってくると iPad Pro ねとほぼもう6000円ぐらいですか。6000円足せばもう iPad Pro 買えちゃうんですよね。じゃあ iPad Pro でよくねってなりそうなんで
もうちょっとなんかその違いというかね欲しいですし、64ギガちょっと今の時代どうなのっていう感じはあるんで少ない気がするんで、なんかちょっとこのね違いみたいな欲しいかなと思います。はい、どうでしょうか、いかがでしょうか。 iPad Air ここが、いいとか使ってみてここが気になるよとか、こういった機能欲しいよとかあればですね、ぜひコメントいただければと思います。 iPad Air。 次が iPad mini ですね。第7世代でございます。Apple は iPad mini 7をすぐ導入する計画があるっていうことで、こちらも同じ記事ですね言及されておりまして、iPad mini 6が、2021年ですね9月に入ったんで、ほぼもう2年になりますので、さすがにありそうですけどね。で A15 バイオニックチップ iPhone13 と同じやつが入ってて、ここでかなり変わったんでほぼ完成形ではあるので、もうこちらもやっぱりマイナーアップデートにはなると思います。オールスクリーンのねデザインとか 8.3 インチか、これやっぱめちゃめちゃいいですよね。サイズ感がね、ほんとメモ帳サイズで、Apple Pencil も使えますし、ただチップに関してはそのM1 チップが入るんじゃないかとか、M2 の噂もあるんですけど、おそらく A16 か A17 バイオニックチップが濃厚かなと思うんですけども、多分 iPhone とね同じ、iPhone15 と同じような感じにはなりそうですが、ただ M1 とか入ったらちょっと面白いのかなって思いますけど、基本的にはその中身のね進化がほぼなんで、新しいカラーとか出ると思いますけども、 M1 とか入ってもらうとね、やっぱステージマネージャーとかパソコンライクにね使えたり、ね、外部ディスプレイにつないで使えたりするので、そこは結構ねいいんじゃないかなって思うんですけど、あとそのディスプレイのね、進化とか、iPad mini 6の、これの今の問題としては、ゼリースクロール問題っていう、ちょっとこう歪んだようにね、こうスクロールした時に画面がグニュグニュって歪んだように、見える気があるので、そんなにね使ってて気になりはしないんですけど、価格ね7万円ぐらいするんで、一応ここは直してほしいですけどね。やっぱちょっとアスペクト比っていうかね、変なね間があったりするんで、ここもうちょっと僕は気になるんで、一応この iPad mini 7については詳しくはね別の動画で以前まとめてますので、それぜひね、iPad Air とかもちょっと話してます。こっち見ていただければと思うんですけども、あとですね、今回新型 Macですね。Mac についてもそろそろこの登場の兆しみたいなのが出てきておりまして、これもねありますよ。またMacの下取りね、Apple トレードインだったかな、下取りのやつがあって、これがね今月発売される新しい Mac がこれを示してるんじゃないかっていうね。これどういうことかと言いますと、 Mac もその iPhone みたいに下取りですね、新しいモデルを出た時にその前のモデル下取りしますよ、下取りして安く買えるようにしますよっていうのが、実はあるんですけど、これに関して例えばですね、6月の時は、6月に、MacBook Air ね、15インチとか Mac Studio とか出たのが、その前に例えば M2 の MacBook Air の13インチとか、前のモデルの下取りが新しく始まったんですよね。が対象に入るみたいな。実際あって、その後に、登場みたいな。出てからかな、ちょっとどっちだったか忘れたんですけど、その下取りに対象が入ると新しいモデルが出るんじゃないかっていうことがあって、今回なんか対象に入ったっぽいんですよね、どうやら。なんで、M3 チップですよね。搭載した最初の Mac だったりとか、13インチ Air とか MacBook Pro とか、iMac とかそこら辺がねちょっと怪しいんじゃないかっていう感じで、実際に6月の時もその対象になりました。スタジオとか M2MacBook Air ですねとか M2MacBook Pro が対象になったので、今度はそろそろなんじゃないかっていう、15インチがねその後、MacBook Air がね出ましたんで、前のモデルが下取りの対象になるとその新しいモデルが出るんじゃないかっていうことを言いたいわけです。つまりとはいえね、やっぱ MacBook Air に関しては15インチが、さっき言ったように6月にね、登場したばっかりなんで、プロモデルに関しても M2 Pro、2 Pro Max 14インチ16インチのモデルは1月にね出たばっかりなんで、それはさすがにないんじゃないかなと思うんですよね。はい。なんであと残ってるモデルで言うと、 Mac で今放置状態なのは iMac の24インチなんですよ。カラフルなやつがですね、2021年いつだって4月にこれ出ておりまして、M1 チップが搭載されております。 M1 出たのも2020年とかになるので、 Mac もそろそろね2年半ぐらいか、3年ぐらいそろそろなるというところなんで、そろそろ来てほしいですけどね来そうな感じで、ただこのまま今の感じで、M2 チップが搭載される可能性っていうのも全然あると思います。規定路線でいけば。おそらくデザインとかはそのままね、デザインとかそのままで、もしかしたら新しいカラーとか出るかもしれないんですけども、また、もしかしたら M3 チップのね、発表もあるかもしれないんですよね。ちょうどこれね、時期的には
ぴったりというか10月が。はい、これどういうことかと言いますと M2 チップがですね2022年、6月に出てます。 M2 これ MacBook Air と MacBook Pro に新しいチップが入って、僕も今使ってます MacBook Air。 M1 チップはじゃあいつ出たのかというとこれ2020年の11月なんですよね。出まして、これが出てねめちゃくちゃ変わったんですけど Mac の風がブワーンと吹いたって感じですけど、これちょうど見てみると2020年11月に出て、その後に2022年6月に出てるんでスパンとしては1年半で出てます大体。M1、M2 っていうのが。なので1年半後にまた出るのかなみたいなことを考えると、じゃあ2022年6月の1年半の後なんで2023年の10月11月かもしれないんですけど、タイミング的にはちょうどね今なんですよ。10月とかどうですか。これピースがね今ハマりましたね。はい、お気づきですよね。1年半なんですよちょうど。なのでもしかしたら今回 M3 の iMac も出るのかもしれないし M2 かもしれないですけど、それかM3 の MacBook Pro ですね、が出るのかもしれないです。ただ前のデザインのままのやつが、出るおそらくね13インチのモデルはプロはね出ると思うんで、これは正直いらないっていうかエアーが欲しいんですけどね僕はね。なんで M3 搭載した MacBook Air はなさそうなんですよね正直ね。15インチがさっき言ったように6月に出たばっかりなのでさすがに出さないんじゃないか。4ヶ月半年後とかならねもしかしたら11月とかに出る可能性もあるかもしれないんですけど、さすがにまだね4ヶ月ぐらいなんでちょっと早すぎるかなっていう。ただ半年あればApple あるんですよね。結構半年後に iPad 出しちゃとかあるんでね過去に。なんで来年の3月とかかなっていうか11月とかわかんないですけどね。それかまた1月みたいな今年みたいな感じでちょっとイレギュラーで1月にいきなりこうバーンって出るとか、M3 だけおそらくマイナーアップデートにはなると思うので、チップが多分変わるだけなんでねエアーに関しても。なんで1月とかにこうプレスリリースするみたいな可能性もあるとは思うんですけども、皆さんどう思いますか。 Mac 何が出ると思いますか。10月11月かもしれないですけど、はい、ぜひねコメントお待ちしております。どのモデルが欲しいとかね、今このモデル使ってて買い替えたいんですけどどうですかとか何でもいいです。はい。なんで今回結論といたしましては、iPad Air と iPad mini かな。iPad Air と iPad mini あと7世代に関してはこれはさすがに出るんじゃないかなと思いますね。というのもね Apple も毎年ね iPad を1年の間で出さなかった年って、ないみたいなんですよ。ずっと毎年何かしら iPad は一つは出てるので、今年まだ何も出てないんですよ。なのでさすがに出してくるんじゃないかなと思います。でMac に関してはおそらく iMac が確率としては一番高いんじゃないかなと思いますね。2年出てないんで、M3 が乗るかちょっと微妙なんですけども、M2 かもしれないですけど、であとM3 チップが発表されるんじゃないかなって個人的には思ってますわかんない。タイミング的にはねそろそろだと思うんで、近づいてはいると思いますねっていう感じでございました。あとね iPhone 15のね今結構レビューとかですね iPhone 15 Pro もシリーズですね iPhone 15シリーズのレビューしてますし、あとアクセサリー類もねかなり好評でございますのでぜひねチェックしていただければと思います。でまたね来年もね Apple Vision Pro とかね、iPad Pro もですね今いろんな新しいモデルが控えてるんじゃないかっていうね話が結構ありますので、そこもねちょっと動画にして上げていきますので、ぜひ気になる方はねチャンネル登録してお待ちいただければと思います。はい。なんで少しでも役に立ったなと思ったらぜひグッドボタンと高評価じゃなくてチャンネル登録ねお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。良い一日お過ごしください。じゃあまたね。ということで iPad、 いやそろそろ買うか iPad iPad 欲しいんだよね正直。折りたたみ iPhone が欲しいけどね。